海側の窓に向かって右手に見えるしめ縄のかかった岩は二見夫岩といいます。二見は響灘を望む古くからの漁師町で、海岸そばに立つ夫婦岩は神聖な岩として信仰されてきました。しめ縄は長さ約30メートル、重さは約300キロもあり、航海の安全と豊漁を祈って毎年1月2日の早朝、地元の若者たちの手によって張り替えられています。この辺りの海岸線を西長門ブルーラインと呼び、その美しさから北長門海岸国定公園に指定されています。光り輝く海の美しさをお楽しみください。